はい、それではね、こちらリトアニア理念のね、紹介になります。でこの記事はリトアニアでも有名なね、リナスというね、テキスタイルメーカーの記事になっております。シンプルストライプのですねベーシック理念ということ でこの記事ねバイオソフト加工というねあの素晴らしいあの風合い加工も、施してますのでちょっとねあの順を追って説明させていただきたいと思います。はい、まずねあのベースのこの生地なんですけども今回ねこの柄がすごく特徴的でちょっとねこう大きめのあのシンプルなねこうストライプになっております。あのイメージで言うと洋服でも面白いと思いますしベースが白なのでねこのリネンののね、こうナチュラル感を生かしたインテリアなんかにもねすごくね相性がいいんじゃないかなと思います。はい、で厚みの方はあの中肉厚で本当にねこう薄すぎず厚すぎずのね使いやすいリネンになっております。で風合いがこれがね個人的には本当に一番おすすめできるところなんですけどもこのバイオソフト加工ということでね本当にこうリネンならでもねやっぱりこうヴィンテージ感とこの柔らかさがね本当にいい感じでこう表現されてるんですよね。これはね本当にこうずっと触っていたくなるようなねそんなねこう風合いなのでぜひねこの風合い覚えてねいただきたいと思います。はい、次ねドレープなんですけどもこれもねやっぱりこの加工によってねあのリネンならではのねこのトローンとしたこう落ち感楽しんでいただけるんじゃないかなと思います。はい、で最後にね生地幅なんですけども、140cm あります。非常にこう幅の広いタイプになってますので洋尺の方もね余裕を持って使っていただけるタイプとなっております。作品のご紹介をいたします。ロングジレを作ってみました、ね、今回の生地こうストライプが入っているんですよね。割と太めのストライプの柄が入っているのでその柄を、ね、活かしてこうシンプルな、ね、デザインで作ってみました。でこちらあのロングジレということでこう見た目ねボタンもないんですけれども上だけスナップボタンつけています、ね、こちらもアクセントになるんじゃないかと思います。でシルエットもすっきりとした大人の雰囲気のあるシルエットになっております。かっこいいタイプなんじゃないかと思います。で後ろもですね丈も長くてこうスリムなタイプなので長めのスリットが入っているのがアクセントになります。後ろ姿もかっこいいですよね。で後ろ中心にスリットが入っております。でこうジレってね一つあるとね本当にコーディネート、ね、しやすいのでこう重宝するんじゃないかなと思います。でね、今回の生地はこのように太めのストライプがあるんですけれどもいくつかねストライプの柄もね、はい、あの違う柄が入っておりますのでそのね、出す位置によって雰囲気がねまたガラッと変わるんじゃないかなと思います。で今回は前身頃にこの太めのストライプで後ろに細いねラインのストライプを出してみました。ね、こういう風にねぜひねこうストライプの位置ねいろいろな場所でね変えて、合わせ方ね楽しんでいただけるといいんじゃないかなと思います。でこうしてロングジレとか以外にスカートとかパンツとかワンピースなんかもね本当に素敵に仕上がると思います。ぜひねこの柄を生かして楽しみながら作っていただけたらと思います。